よいしょ。はい、お待たせしました。皆さん、こんばんは。バニラエレトレス。どうも。はい、かねー。ゴムヘッドさんと YK ちゃんだんな。こんばんは。さて、今日の配信バウンティは映ってんな。はい、さざなみさんもこんばんは。寄り道して終わらせようか。はい。何が必要か教えてください。僕が伝えます。行きたいクエストはあるかな。はい、ガーヘッドさんどうぞ。はい、お入りください。あ、これ会議石なんだ、全部ね。じゃ、これいこう。準備もろもろ、どうぞお忘れなく。どうしようかな。ボウガンでいくか。まあ、立ちの。
鳴らしでいっぱはい、たざなみさんもどうぞお入りください。ああ、そうだ。治療サークルをちょっと作り直そうと思ったんだよな。おーい、ハンターネーム K さんで。どうぞお入りください。あ、ドハイトさん了解。調査はいい食事から。まあ、のんびり待ってましょう。すごいな。ライブ始まんないな。始まってそして行ってきまーす。ほら、冷やかしてちょっと楽になっちゃった。はい、よろしくお願いします。お、もうやってんの？よいしょ。
やば。アングルが分かりづらい。いやー動きづらーここ。あれなんでノートくんないの。あれなんかん外側反応しない。留守番しようかな。俺ショートカットが動かない。
距離が遠くなるな、さっきから。うわ、ちょっとごめん。よいしょ。あ、よいしょ。リゴロディ。なんで反応してないんだろう。よ。うわ、うわ、めんどくさいアイテムいちいちセットすんの。うわお、あ、怖かった。うわお、あ、くそ、もう一回か。な、
め、買えないのしんどい。よっ。ともう来た。よいしょ。ちょっとごめん。ショートカットなんてあったの？キーボードだ。ゲームサイトしないとダメかな。うわ。どんまいどんまい。我们辛苦担着走。
うわ。いや、調合できないのすごい手間。あ、柳葉さん、こんばんは。次だ。ブーツ言ってな。どっかだ。おい、いて。ショートコットが全然効かない。なんで？本当にしたってから。みんな聞いてるのかな？あれ？なんかおかしいな。打たない。でも電波とか死んでるんですけど。わっ、あ、ちょっと待って、ほんとボタンが効かなくなった。すいません、後遺症一切ができなくなりました。R トリガーを押しても打たないし。これはこれはちょっとゲーム再起してこないと戦えない。全く。全部基準形しないと攻撃がダメだ。Y ボタンがつかないから
居合ができやん。ほら、全くね、ショートカットは効かないの。やってるんだけど。ごめん、ちょっとリタする私。ちょっとゲーム再起します。ちょっと待って。よいしょ。戦いづらいったらありゃしない。うん。あ、ダメだ。ああ。よいしょ。ボタン、とりあえず今聞いてるかな。で、ショートカットも。うん。大丈夫っぽいかな。ごめん。僕も準備するね。あ
よし。カリー遠慮はいらんぞ。終わっちゃった？もしかして。あらあら。もう一回。ほい。お待たせいします。あ、終わったのかい。普通にうずつなだけ一個。クエストの受注承認しました。全然うずつなと戦ってないからね。
運なっさっきのクエは不完全燃焼もいいとこだよ。で、改めてお願いします。よろしくね。一緒に頑張ろうね。にゃー。ここ。よいしょ。嘘かと。
となんかトゥトゥルを途切れちまう。僕ここで待ってるね。で執行。やっぱ途中あっちがいいや。やあ、注意を引いてみるね。よっ。あ、映画。おい、二つもなんかだった完全燃焼。なんかすっきりしないんださっきから。なんだろう。ああ、いつでもどうぞ。はい。お待ちしていますね、ハンターさん。ちょっと誰か貼ってもらっていい？なんかなんだなんかだわ。ナーポなんかしたいのあったらどうぞおありください。胸を張ってもらおう。まあ欲しい素材、装飾品、お守り、いろいろあったもんで。
たざらみさんどうぞ。では張り切ってお願いしますね。よいしょ。排除する。ほい、じゃあお願いします。一緒に頑張ろうね。ここ。ここ。素材を集めて一時保管ポーチに入れて。まずご確認ください。来ないし。こ
ファイト尺も終わり。目回るわ。よいしょ。よいしょ。なんで今一瞬固まった。よし、はい。どんまいどんまい。うわ。うわうざ。
はい、音で勝負。しまった。一歩。イエス。しまった。くそ。やっぱどうしたくまが邪魔。あっと。
前どんまい。草入んなかった。あー、ちょっとノートマンや。はい、お疲れ様でした。ああ。やる気全開で配信始めたんだけど、コントローラーの異常のせいでなんかもう虚無というか、そんな心境ない今。複雑な気分ない。バニャエレットです。どうも。こんばんにだ。
体調悪いとかそういうのだったらまだいいんだけどさ、なんか、こういうね、機械的なトラブルで、なんか、いや、やる気はさ、なんか空回りしちゃってさ、なんか、すっきりしないんだ。こんな感じなんだよ。ほんとこんな感じなの、今。心の中は。そうそう。しっくりこない。そう。それ。ほんとね、なんかね、モンハイはやりたいの。みんなと彼は行きたいんだけど、なんかね、なんか、何やろう。大ベドでも行く？なんか集中したい気分。そう、無理はしてないんだけど、なんだろう。なんて言うんだろう。感情の浮き沈みがないというか、したいクエストはあるかな。準備もろもろ、どうぞお忘れなく。なんか今のはなんかの悟りを開けそうな、そんな、愚か無というか、なんというか。これ、シスター、エロシスターになっちゃったからね。今日これでやろうと思ったんだけど、これちょっとエロシスターすぎるなと思ってやめたんだよね。パパ。シスターで行く？じゃあ私もシスターで行こう。でもね、多分私の方だとモッドが入ってるから多分ね、ただなみさんがすごいカップになってる今。ほんとだ、あられちゃんいる。
あれ、あられちゃんは、じゃあだっけじゃあだっけ。もう詳しくないかわかんないんだよな。排除する。ナイス。あ、やば。危な。なんかスイッチが入ってきた私に。なんかこのタイミングでスイッチ入ってきちゃってる。ただのエロい女になっちゃった。あ、やっぱ5分のあ、どんまいどんまい。あぶった音があ、くそ、ここまで届くのかい。あ、ぶん。うわっと、これ無理。よいしょ。おっと。
ナイスで。あ、いた。今うちのチョコが敵の雑魚モンスターと思って動いちゃった。罠を設置。こんなとこなんかアズールレーンだっけ、あれにいそうな感じしてるね。お前かい。全然違ううちだ。でゼウスが入るんかい。あ、くそ。この神への冒涜許しませんよ。よいしょ。どんまいどんまい。余計なのでダメしか。うわーっとすと見えない見えない見えない。どんまいです。ナイストライです。やっと私もスイッチ入ってきたよ。どんまいどんまい。クエストの受注承認しました。ちょっと待ってね。ちょっと待って、ごめんね。ちょっと待ってね。俺ってこれでこうで
だってね、今ね、ちょっと、際どすぎるから、これちょっと、配信載せたら、YouTube さんにギリ怒られそうな、方でがあるんだけどさ。だってギリ怒られそうな。あ、プラあかんの。クエタが怒られるか。はい。男性諸君は好きそうな衣装があるんですよ。男性リスナーさん多いからね、一応用意したんですけどね、ちょっと攻めすぎた衣装なので一緒に頑張ろうね。一緒に頑張ろうね。苦労に見合う成果も期待できますね。アーカイブで鑑賞します。残念でした。映像には載せてません。OBS で切ります。切ってあるから見れません。私しか見れません。いやー、じゃあ後でね、一瞬だけね、見せるね。おう。うわ、マジいや、全然さっきからタイミングが合わん。よいしょ。で、お手のを打って、よいしょ。
やばい、自分が渡しちゃった。落ちこない。間に合わないんだよね、このタイミング。注意を引いてみるね。あ、早かった。あの状態で落としてんの落ちるもんなんだね。あー、ちょっと危な。どんまいどんまい。うわー、これ邪魔。あー、ごめん。僕ここで待ってるね。あれじゃあ回復できんて。やあ。
呼ばれると困る。オーブンのうわ、ちょっとこの端っこえぐいって。よしよし。周囲を聞いてみるね。罠を置いたよ。これだけ余った。うわ、どんまい。うまいで。あ、二人とも行っちゃったの？もしかして。その OB とかいいけ。こっち。これが変死け。ダメこれ。これバニーね、バニーね。なんか今日ミストまた。赤い炎を避けられん。ああ、あれでしょ。あれが避けられるんで、その後の大技避けるために一人ができんのよ。ああ。じゃあ一瞬だけ。はい、一瞬。おーい、いじまった。クエストの受注承認しました。私はこれが一番気に入ってないけどね。痛み落ちします。でもこれを、ああ、まだガチ狩り、このガチ狩り衣装じゃなくていい。救済しましょう。
でもシスターとかだと白じゃなくて黒のイメージあるんだよね。どっちかって言ったらこっちの方がシスターっぽい。よし、リベンジ行きましょう。よろしくね。よろしくね。頑張ろうね。ここ。なんだったかな。逃げらんない。水だ。やりづらいって。よいしょ。な、こいつ性格悪いの今回の。リーチがためらんない。うわ、なんかタイミングさっきから合わない。うわ、
Now time I think. あ、早いでしょ。なんか集中力落ちてる。あ、カレンさん、こんばんは。こんばんにらー。注意を引いてみるね。お、早かったー。いや、しつこい当たるまで。いや、今回のクイって性格悪っ。ああ、もう正直な感想しちゃ、正直な感想言っちゃったよね。
おっしゃ。いや、いやもう大バンスになったよ、もう本当に。助かったよ。ありがとね。ここ。あ、たるまでほんとしつこいこいつ。いってらっしゃい。ここ。もうたるまでもうすごい連続してくるじゃん。罠を置いたよ。いや、春のそれ。いや、もう、かつく、ほんとに。もうやめようか、ワイルズ。ありがとね。助かったよ。ありがとね。もうイライラしてきたわ。ほんとに。だけど。やあ。当たるのこれ。あ、ありがとね。
うわ。注意を引いてみるね。かやあ。ここ。やあ。私が集めた素材は羊保管ポーチに入れておきます。やっうわもうなんだよ本当に。資源も悪くなるわこんなん。資源も悪くなるわあんな。あパルまでもうずーっとやられて。
ちょっとクールダウンしたいから一ペイ休みます。はい、お疲れ様でした。えっと。うん。なんか今日はダメだね。ダメな人。コントローラーは動かなくなるわ。なんかね、今日はなんかやる気がね、コントローラーのせいで、なかなかね。いや、そんなことないんじゃないか、ヘッドさんは。自分の水一本、お酒飲んだの？ちといつもより多い？あー。なんか、あれだよね、うまく、今日は言葉を表現できない。ぶっ。今日の配信はなんでだ？
くしかちょっとごめん。うーまあ次でなんか軽めのやって終わりにしようかな。なんかあんまり今日なかなかとやってもなんかうまくいかない気がする。ボイデッカー早々と終わりにして休むに過ぎる。これさもう終わりにするけどいい？ラストクエだけど。これも長々とやっても今日は多分ダメだと思う。あ、にゃんぽさん、こんばんは。あ、ちょっぴんさん、どうもどうも、バニラエレットです。おう、ありがとう。だら、ちょっとね、今日は早めに終わりにしようとしてた。だけど、毎日だかな。だってこれでベステオのね、ダハブマンと言ったらね、軽めとはって言われるとかだって。どうしようかな。意外と軽のっていうのが難しくない？なんでもいい？
と何でもいいが一番困るんだよね。何しようかな。はい、テルムさんもこんばんは。何しよう。ゼンがいる？はい、またお声掛けください。行きたいクエストはあるかな。とああーって一度せんか。なんかレダーも昨日からずっとやってるよね。ごめん、ちょっと誰か貼ってもらっていい？今日全然頭回んないや。任せる。ウリチャレ行く？これ、ノットライム？
あ、了解。え、カレンさんが貼ってくれたのかな、これは。今日はこっちしようか。準備もろもろどうぞお忘れなく。今日は本当になんかいろんな意味でうまくいってないから、今日はこっちでいいや。いや、初めてだもん。配信であそこまでもう不機嫌だったらわ。はい、ラスト。よろしくお願いします。いらっしゃいませ。ギルドからの支給品がありますよ。やあ、もうね、なんかね、笛とかそういうレベルじゃないんだよね、もう。今日は機材といい何もかもがうまくいかない、いってない日だから。
はあの音。よいしょ。なんか今日ほんと何やってもうまくいかない。うわ。そんな日もあるっていうか、私も人間だからさ、やっぱいろいろあんけどさ、配信者ってそういうのを感情出しちゃいけないのかなーってと思うよね。配信者だってさ、一プレイヤーでもあるしさ、ね、一人の人間なんだけどさ、よいしょ。やっぱ同じ人間じゃん。やっぱりね、今日みたいにうまくいかない日とかね、いろいろあると思うんだけど、そしてそんな日もあるだっても言うだと思います。出していいと思う。うん。狩人よ、遠慮はいらんぞ。そうね、こうやってね、いつもみんなね、言ってくれる人はね、助かるんだけどね。
寝て美味しいもの食べればなんとかなります。まあね。明日なんだっけ？明日何の配信だっけ？どうまでがワイルドで、FF か。どうとか、今週の FF は、と休みして、5M たまに顔出していんだよな。ちょっと待って、ポークするからちょっと待ってね。よいしょ。ポーク。せっかくね、運営さんのね、ソースさんが誘ってくれたから。F5M も顔出ししないと。あとね、この前だけど、スチームで安かったんで、FF7 のリバース買ったんですよ。6000いくらが2000、まあ3000円弱ぐらいだったから、半額切ってだから買ったんだけど、ワイルズとクラセフのデータが多すぎちゃって、ハムロードでちらってリバースとや。でもリバースダウンロードするにはもう一つのが外付けのハードディスク買った方がいいかな。でも外付けのハードディスクっていくらするっけ？だって後で調べ、出ません。今日は本当になんか私の方は調子うまくいかず。皆さんの本当支えられてるなっていうのが改めてわかる。外付けは 1万あれば、やっぱそれくらいある方がいいよね。ね、これからね、ワイルズのね、次回作もあるから、それも含めると、もう少しね、データ容量ある方がいいからさ。だよ、名刺ありがとう。もう少しね、名刺
のメンバーが増えていったらね、名刺限定の配信とかも考えてるけどね。ね、うちのはもうほんと最安値でやってますので気軽に開けますので、お財布に優しくていいよ、うちは。あ、ゆうちたん、こんばんは。ね、まったりやっていきましょう。まあ、というわけで、今週はちょっと、FF の日は、ちょっと、5M の方、ちょっと顔出し、いきますので、ちょっと今週は FF を、ちょっとお休みさせていただいて、たまにはほんと、まだね、あっちも何の職も決めてないからなんかやらない。まあ、と思うんだけど。何やら飲食店の、ねえ、バーのママでもやろうかな。いや、でも今日はほんとみんなありがとうございました。ほんと、おかげさまでなんか配信持ったようなものでございます。飲んで喋りながらパワーボスとか。ああ、そういうのもありか。ね。配信でね、ボイチャーつなげてね、お話ししながら狩りしてもいいんだけどさ、ただ配信画面の声と、実際ボイチャーの声が、配信の方が遅めに多分出ると思うので、なんて言うんだろう。私の声が騒がしくなるから。ちょっと考えててます。はい。まあそういうのは年始でやってもいいしね。限定配信でね。うん、せっかくね、名刺入ってくれてる人だってだからね。自分の、いや、別に全然私の言葉だって伝わりづらいと思うし。
前も言ったと思うけどね、私もちょっといろいろあって、過去にね、言葉がちょっとね、早口すぎちゃって、なんて言えばいいんだろう。ね。そういうのあるから、こういうの、声でやってるけど、実際ね、歌うときはね、もうほんと、歌に集中しちゃってるからね。もう。でもなんか、そういう気持ちのメリハリがさ、私下手くそでさ。もうゲーム配信ならゲーム配信。歌を歌うときは歌を歌うって。もう、あっきりやっとかないと。だから歌配信ってやれないんですよ、私。ほんと。あ、カレンさんありがとね。はい、オットバニラありがとう。うん、ありがとうね。あ、さだなみさんもそうなんだ。だからね、介護の私の施設は障害者っていうかね、あんまこの言葉使いたくないんだよね。ああ。私は介護支援だからね。うん。本当に。なんか、まあ、似たような経験はしたことあるから、気持ちはわかるからね。利用者さんたちと接するときはね、ううまく気持ちを悟ってあげて対応してあげるけどね。ね、ゼロヌさんをね、以前言ってたよね。だからある意味、本当にレアなんですよ。私はあそこまで不機嫌だったのは。本当に。ほんとみんなありがとね。明日は
ね、気分転換も含めて、ちょっと 5MGTA の方で、ちょっと暴れるとはまではいかないと思うけど、ちょっと気分転換ロスサントスでしてきます。はい。なんて言うんだろう。内容は濃いよね。内容は濃いよ。確かに。でも、仕事しがいはあるかな。はい。じゃあ、そろそろ、じゃあ、配信切りますかね。じゃあ、皆さん、ゆっくり休んでください。最後までありがとうございました。私もちょっとね、配信予定を変更してからお休みさせていただきます。じゃあ、また、明日、ロスサントスでお会いしましょう。お疲れ様でした。エンディング。朝の駅で少しだけ急ぐ前髪を直して大丈夫って言う昨日のため息ポケットにしまって新しい靴で一歩踏み出すねえ今日はうまくいく気がする小さな願いが胸で弾けるもう迷わないもう下を向かない笑顔のままで飛び越えたいときめき連れてく私ちゃんと進むときめき連れてくほら未来は近い手を伸ばして捕まえるのこの胸の